染してる。もう救えないのよ。何言ってる。母親でしょ。こっちに来なさいよ。あなたには分からないわ。ウィリアムはまだ生きてる。私が止めないと。これ以上話しても無駄ね。待って、もしかしたら治療できるかもしれない。研究所で。そう遠くないわ。時間がないの。大勢の命がかかってる。シェリー、あなたを愛してるわ。さようなら。冗談じゃないわ。大丈夫よ。私が助けてあげるから。ほっとけないでしょ。アニと研究所は近くにある。あのケーブルカー。